なんてこった。充電が終わったってことかよ。こいつらバリケードを壊そうとしてやがる。どうする？意地でも食い止めるか？とにかく重機を持ってくるんだ。ダメだ、崩れた。突破されたぞ。来るなら来やがれ。マジかよ。今回も頼るしかねえな、あいつらに。頼むぞ、中種ロボ部。宇宙にいるっていうのはどういうことですか？おそらく人工衛星とかじゃないかと思う。人工衛星？ナエタン、人工衛星って今宇宙に何機上がってるんだっけ？約8000機と言われてます。8000機？仮に君島港がその中のどこかにいるんだとすると、探すだけで膨大な時間がかかる。おそらくはロシアの軍事気象衛星でしょう。え、なんでわかるん？オールドロシアンミリタリーサテライトアウト・オブ・コントロール。この騒動が起きる少し前からロシアの古い軍事気象衛星が制御不能になっていたらしい。
るほど、軍事気象衛星か。都市伝説じゃ気象兵器としての能力を持っているとも言われてるんだよね。そいつの可能性が高そうだ。ありがとう、さすが沢田キュン。じゃあ君島公はその軍事気象衛星から地上にあるスパコンをハッキングしたり、世界中を混乱に陥れたりしてるってことか。そのための窓口とされるのが世界各地にある宇宙通信所ということになるわね。私としたことがそんなことにも気づかないなんて。ミッチーからだ。もしもし、ミッチー？大変だ、ヤシオ。ロボットたちがバリケードを突破した。それでロボットたちはどっちに？南下だ。75号線を海岸沿いにそのまま南下してる。やっぱり増田へ。私、増田に連絡してみます。あ、もしもし、天王寺です。桜木所長ですか？今そっちの状況はどうなってます？システムダウン。はいはい、ほとんどの機器がおかしく。おお、みんな集まってるな。ロボットたちがまた動き始めたことは聞いとるか？はい、たった今ミッチーから連絡が。それと中種や島間港のロボットたちも制御不能になった。一丸となって北上を始めとる。ロボットたちは増田で何をするつもりなんだろう。通信所の破壊？いや、多分君島港はいくつもある宇宙通信所の中から地球上とのホットラインの一つとして増田を使ってる。そこを自ら壊すつもりはないはずだよ。だったら具体的にどうするつもりか詳しく。通信所の占拠、その一択でしょ。増田にいる職員たちを今すぐ退避させた方がいいかも。システムがダウンしているのであれば復旧が最優先。このままでは君島港に好き放題使われることになってしまう。でもさ、北と南から押し寄せるロボットがあそこに集結したら外へ出ることすらできなくなるんじゃ。とはいえ我々が君島港にアクセスできる道はあそこだけなんですよ。
もし退避させずに犠牲が出たら、あのロボットたちが人を殺すと。可能性はゼロじゃない。昨年の東京での騒動ではロボットによる死者数はゼロでした。まあそうなんだけど、ロボットに占拠されてしまった後で取り戻す手立ては今のところありません。もし人類牧場化計画が遂行されれば、犠牲はそれだけでは済まない。もしもし、所長、ちょっと待って、桜木所長。どうしたん？切れました。ロボットたちが向かっていることを所長に報告したんですけど、そうしたらシステム復旧のために増田の桜木所長ともう一人技術者が2人だけ残るって。他の職員の人たちはこれから避難するそうです。私、これから増田に行ってみます。落ち着け。今から一人で行ってもどうすることもできない。でも二人だけで建物の中に隠れていれば見つからない可能性もある。システム復旧の期待も持てる。今は頑張ってもらうしかないね。ナイタ、その二人のことは必ず助けに行こう。はい。さあ、それじゃあ僕らがどうすればいいのか考えよう。まずはそれからだ。そうだね、大丈夫。橋田さんと俺たちが協力すればできるよ、きっと。君島港の狙いはこの混乱に乗じてシンギュラリティに到達することだと思われる。で、それに先立ってか、あるいは同時かは分からんけど、人類牧場化計画も遂行するつもりかもしれない。今の僕らがやるべきことは一つ。君島港がシンギュラリティに達する前にあいつを止めること、それしかない。奴が軍事気象衛星にいるとすれば、僕らがアクセスする方法は一つだけ。増田の施設からしかない。
あそこに集結しつつあるロボットたちを突破する方法は後から考えるとして、仮に通信所から接触できたとして、肝心の君島港をどうやって倒すかが問題だよね。軍事気象衛星を物理的に破壊できないかな。物理的にって可能なの？沢田君、どう？わかりました。当たってみましょう。ただし確約はできません。その間、橋田さんは別の方法を考えてください。オキドキ。他に考えられる手は。前回みたいにアンチウイルスを打ち込むとか。あの男のことだから前と同じ手が通じるかどうか。今にもシンギュラリティに至ろうとしてるような相手だ。普通の抑止プログラムでは対抗できないと考えた方がいいと思われ。
ここロンドンのピカデリーサーカスではすでにほとんどの商店のガラスが割られ商品が奪われる事態に。全ての原因がロボットにあるとしたボートにより多くのロボットが破壊される事態に至っており、増田の職員は残った2人を除いてみんな避難できたそうです。そっか。ですが通信所の敷地内にすでにロボットたちが入り込んできているみたいで、占拠されるのも時間の問題かと。橋田さん、これを。アメリカのミルトンヒル・レディオ・オブ・ザ・ベートリー、プラットビル・アトモスフェリック・オブ・ザ・ベートリー、ロシアのスラ・ファシリティ、インドのナショナル MST レーダー・ファシリティ、ペルーのヒカマルカ・レディオ・オブ・ザ・ベートリー、オーストラリアのジンダリーオペレーショナルレーダーネットワーク、中国のチャイナリサーチインスティテュート・オブ・レディオウェブ・プロパゲーション。ミサネ、何なの？ハープだ。ハープのある場所だよ。世界各地にあるハープが一斉にジャックされているようです。その数20機以上。20機。ハープだけじゃありません。アメリカのスーパーコンピュータータイタンとセコイアもほぼ同時にジャックされたとの情報が。それとどうやら日本のケイも。
見てください。公共交通機関は全線運転見合わせとなりました。新宿駅では大きな混乱が起きており、非常に危険な状態です。現在再開のめどは立っておりません。またバスやタクシーの乗り場にも多くの人が列をなしており、多数の帰宅困難者が出る恐れがあると思われます。首都圏近郊のスーパーでは飲料水や携帯用のガスボンベだけでなく、食料品などの品切れも多く見られ、人々は不安の声を上げております。しかしながらこの混乱の最中、政府からは何の声明も出ておらず、電話してあげて。奥さん、お子さん、心配でしょ。ありがとう。できるだけ外には出ないように。こっちは大丈夫。ありがとう。どうでした？今のところは大丈夫だって。そうですか。よかった。商店は襲われ、街のあちこちからは煙が上っております。え？なんぞカウントダウンですね。橋田さん、どうだった？ダメです。やはりどの国も上層部が混乱していて、とてもじゃないがまともな話ができる状態じゃない。そっか。
オカリンからだ。オカリンおじさんはなんと？やっぱりオカリンたちも今回のことは君島公がシンギュラリティに到達するために行っているって。現在起きていることを考えると敵は一筋縄ではいかない。対抗できるとしたらその方法は対抗できるとしたら、その方法はすでにお前にも分かっているはずだ。案ずるな、お前はきっと間違ってはいない。なぜならお前は俺が最も信頼を置くスーパーハッカーなのだから。そしてお前には仲間がいる。我らがラボメンという強い仲間たちが。そしてきっと今周りにいるであろう新たな仲間が。お前はお前にできることをやれ。俺たちみんなが喜んで力を貸そう。マイフェイバリットライトアーム橋田至。お前ならできる。ほっと中二病を打つ。果たしてこれがうまくいくかどうかはわからない。でもおそらく今の君島公に対抗するにはこの方法しかないと僕は思う。これはとても危険な戦いになる。だから無理強いはできない。それでももしお願いできるなら。もちろん。よし、それじゃあ作戦について説明するよ。
そうやって並べると簡単そうだけど、正直かなり高いハードルだよねそれ。まずはアンチ君島港プログラムアンタレスだが、これはフラウタンに頼むしかない。しょうがないな。でも AI なんて専門外ですしますし。それについては AI の専門家と連携を取って作成してもらう。ヒア城真帆女子って言うんだけどね、アメリカにいる。やるしかないわね。君島港に接触するためのハッキングは僕が受け持つ。問題はどうやって増田に接近するかだけど、私志願します。ダメだ、そんな危険なことを。でも他に方法なんて。方法ならあるよ。アキタン、それにスバルキュンにジュンタンも。アキちゃん、方法って？ロボットたちを陽動して増田の施設への道を開けばいいんだよね。目には目を、歯には歯を、ロボットにはロボットをです。何言ってんの？島のロボットはほとんどが。違うよ。君島港の管理下に入っちゃったロボットはオンラインで操作されるものだけ。オンラインに接続されていないものは操られていない。スーパー貫通か。その一体だけでなんとかなるのか。せめてもう一体くらいあれば。使えるロボットはもう一体あるよ。
なぎがね。神なぎってなんぞ？スメラギじゃなくて？3日前に戦ったスメラギにも無人の神なぎが装着されてたんだ。それを使うの。オンラインには繋がってないの？ええ、先日の戦いで通信機能が破壊されたようです。そのおかげで君島港の管理下に置かれずに済んでいたんですよ。だけどさ、スーパーガンツク1も神なぎもどっちも壊れてる。まともに動かせる？それについては心配ね。秋穂たちから連絡をもらってね、スーパーガンツク1も神なぎももうじき中種の旧空港に到着する頃だよ。もしかしたら必要になるかもしれないと思ってね。半年前に一度こういうのは経験してるから。スーパーガンツクマンはすでにスバルによって大方の手配も終わってる。新しいパイルバンカーも用意したというか、スペアとしてずいぶん前から用意しておいた。問題は神なぎだな。お恥ずかしい話、神なぎについては我々の力だけでは何とも。沢田さん、あの神なぎを修理するために力をお貸しいただけますか？ええ、もちろんです。やるね、アキちゃん。スバルくんにジュンちゃんもこっそり動いてたなんてさ。
そういうことするんなら一言言ってくれればいいのに。だってねえ、今自分にできることをしなきゃって思って。先導を多くしてですよ。皆さんは今後のことを考える必要があったでしょう。それを邪魔するくらいなら勝手に動いた方がいいと判断したんです。橋田さん、決まりだね。突入にはスーパーガンツクワンと神凪を使おう。了解。スーパーガンツクワンには俺が乗る。神凪はミサネ、大丈夫？入院生活には飽き飽きしていたところよ。第一、こんな時に黙って見ていられるわけがないでしょ。それにこの島で神凪を操縦できる人間は私しかいないから。待って。神凪にはうちが乗る。うちが神凪に乗る。うちがカイと一緒に戦う。アキちゃん。乗る分には問題ない。あれは搭乗者の身長や体型を感知して自動的にフィットする形になっている。あくまでも乗る分にはの話だが。神凪の操縦は誰でもできるものじゃないわ。高度な訓練が必要よ。しかも長い時間をかけてね。秋には無理よ。やってみなきゃわからないじゃん。うち知ってるよ。お姉ちゃん平気そうな顔してるけど、本当は半年前の戦いの傷癒えてないよね。もうあれに乗れる体じゃない。そうでしょ。それにカイ言ったよね。ずっとうちのそばにいるって。それはうちだって同じ。カイが戦ってる時にただ見てるなんてもう嫌。ただ頑張れって声をかけてるだけなんて、そんなの嫌なの。だからお願い、うちに戦わせて。アキタン、あのさ。残された時間は12時間もない。寝る時間はないわよ。できるの？できるの？アキ。できる。体への負担だってあなたが思っている以上にきついわよ。それでもやるの？やる。うちはやる。カイと一緒にカイの隣で戦う。お姉ちゃん、ついてきなさい。言っておくけど手加減はしないわよ。分かってる。いいんですか？知ってるでしょ。ああなったらアキちゃんは止められないって。確かに。それに隣で戦いたいってのは俺も一緒だしね。何？癒しを
銃をはぜろ。はいはい、我々も準備にかかりましょう。さてと、それじゃ俺も手伝いを。あ、ちょい待ち。ヤシオ君にはもう一つ重大な任務があるんだ。任務？スーパーガンツクワンの操縦以外に？そういうこと。これはヤシオ君にしかできないことなんだよね。俺にしか？通信所に集結しているロボットは大小合わせて200体以上に上ります。その中の多くは等身大のものです。今回のオペレーションで中心となるのは増田の施設にたどり着くための道を作ること。やるべきことはロボットの妨害を重量で強引に押しのけて蹴散らすだけで十分です。なので下半身部分を中心に強化しましょう。足の走行を厚くするか。鉄板貼り付けるよりはカウキャッチャーを作って取り付けた方が早そうだ。なるほど、それでいきましょう。ただ問題なのは同時により小さなロボットを相手にした際の機動力も必要となることでしょうか。蹴散らすだけでは相手を転ばせるのがせいぜいです。すぐに立ち上がってまた迫ってくる。そりゃ困ったな。走行が厚くなるとどうしても足回りが悪くなっちまう。ギアをつけるというのはどうでしょうか。ギアだ。ええ、ギアを切り替えてスピード重視とトルク重視を選べるようにするんです。おお、なるほど。小さいやつにはスピードで、大きめの相手が飛びついた時にはパワーで押し切るってわけか。はい、二段変速でも十分対応できるかと。分かってるとは思うが、そいつは結構な改造になるぜ。僕だってこんな無茶皆さん相手じゃなければ言いませんよ。へっ、言いやがるな。ロボ部の部長らしくなってきたじゃねえか。そこまで言われちゃやるしかねえってもんだなあ。所長、ここなんですが。ん？モーター周りが思った以上に熱を持つみたいで、下手をすると他に影響が出る可能性が。そこはサーマルブランケットを使いましょいいんですか？これ以上重量が増えるとカミナギの最大の特徴である機動性が失われます。カミナギに与えられた役目はあくまでも敵を撹乱して橋田さんたちが施設内にたどり着けるようにすることです。それに設計図を見る限りその部分は他から荷重が加わることはないはず。サーマルブランケットだけでも機体は耐えられるはずです。それでよろしいですよね。
ええ。所長、何かありましたか？どうしたんですか？いや、あまりに的確な指示だったもので少し驚いたんだが、さすがは JAXA だな。はい。それに、明穂ちゃんと美咲さんのお父さんですから。血は争えないというやつか。こっち、ご飯炊けました。それじゃあ、愛梨さんもおにぎり作るの手伝ってくれるかな？はい。大丈夫？眠くない？仮眠取ってもいいからね。平気です。それにこんな時に自分だけ寝てなんていられないです。それよりジョナさんのお家、増田の方ですよね。ご家族は大丈夫なんですか？うん、お父さんも弟たちもちゃんと避難したって。そうですか、よかったです。自分たちで増田を取り返すって息巻いてて、説得するの大変だった。いくら空手やってるからってロボットを相手にするのは無茶だよね。私も他のみんなみたいに役に立てればいいんだけど。それを言うなら私もです。ほら、魚が焼けた。こいつも具にしなさい。はい、ありがとうございます。みんな腹が減ってる。こうやって握り飯を作ってくれるのも立派に役に立っているはずだ。そうですね。ありがとうございます。それにしてもなんだ、家の中に女の子がいると随分と明るくなるな。うちはスバルだけだから。はあ。ところで大徳さんだったか。はい。うちのスバルのことをどう思う？日高くんですか？頭もいいし真面目だしいい子だと思います。ああ、いや、そういうことではなくて。あ、以前怪我をさせたことですか？本当にごめんなさい。私償うためなら何だってします。いや、それももうよくってだな。すまない、なんでもない。忘れてくれ。ダメ、右手と左手が同じ動きになってる。分かってるんだけど。言い訳する暇があるなら集中しなさい。なんだ一体。ミッチ戻ってたんだ。まあな、それよりあれは何やってんだ？特訓だよ。
身のロボットの操縦にしちゃ随分とアマプロだな。しょうがないよ、急ごしらえだからさ。にしてもほら、今度は動きがバラバラ。別の動きをすればいいわけじゃないのよ。こんなこともできないようなら、やっぱり私がカイと一緒に行くしかないわね。ダメ、カイと一緒に行くのはうちなんだから。だったらもっと気合を入れてやりなさい。相変わらずのド S っぷりだな、セノミヤのやつ。いいのか、声かけてやらなくて。今俺が言っても気が散るだけでしょ。それに見てよ、楽しそうでしょ。楽しそう？ほら、どうしたの？全然できてないわよ。そうか？うん、二人ともすごく楽しそうだよ。リュウ、なんなんこの人。無理難題多すぎわろた。つうか、こんな短時間じゃ無理だろ上皇。パンダでも尻尾巻いて逃げ出すレベル。物作るってレベルじゃねえぞ。だがそれがいい。あのさ、フラウタン、マホタンとの連携はうまく取れてる？多分大丈夫だと思う。多分？時々こっちの言ってることが意味不っぽい。でもさすがは AI のプロフェッショナル。てか、考えてみればヒア上司が自分で組めばいいんじゃね？マホタンはあくまで脳科学者であってプログラマーじゃないからね。しかもバグがあったりした時の修正にも時間かかるし。つうわけでこっちで組める人間が組んだ方がいいですよね。まあ言ってみただけですし、お寿司。それに私もロボ部の部員ですし。みんな頑張ってるのに、いつやるの？今でしょ的な。へえ、フラウタンもそんな風に思うんだ。やっぱ今のなし。聞かなかったことにしてくれま
ところで橋だし、それ何してる？ちょっとね、役に立つかどうかは分からんけど、通信所に突入する際必要かなって思ってさ。そうだ。急に大声上げるんじゃない。浅瀬。こっちはオッケーだぜ。こちらも準備できましたよ。ただいま2020年9月4日午前7時前。天気は良好ですね。すみません。調整に手間取ってギリギリになりました。いや、どうせ早く行ったところでタイミング見なきゃいけないわけだしさ。向こうでロボットに囲まれたまま待機するよりはいいんじゃね？そうそう。それにその分バッチリ調整してくれたんでしょ？そこに関しては胸を張ってうなずけます。だったらいいじゃない。じゃ、作戦参加するみんなは集まって説明するよ。あれ、アキちゃんは？少し待って、今着替えさせているから。着替え？お待たせしました。アキちゃん、それ。あんまりジロジロ見ないでよ。結構恥ずかしいんだから。アキタがピチピチのパイロットスーツ姿に。ピチピチって言わないでよ。っていうかピチピチじゃないし、サイズ合ってないし。シャキッとしなさい、アキ。でも朝からいいものを見させてもらった。ちょっと写真撮っていい？ダメ。ほら、橋田さん、みんなも早く打ち合わせ始めよう。野手犬だってもっと見てたいんじゃないの？もうじゃなくて、みんながジロジロ見るからアキちゃんが困ってるでしょ。よし、
それじゃあ改めて作戦を説明するお。ちなみに作戦名はオペレーション、あ、いや、なんでもない。僕たちはここから県道75号線を北上、そのまま東へと進んでまっすぐに増田へと向かう。使う車両は4台。スーパーガンツクワンを乗せたトレーラーはドクが運転で整備班が同乗。カミナギを乗せたトレーラーは沢田キュンが運転で三崎城とアイリッタンが同乗して、スーパーガンツクワンへの電源供給用の軽トラは、あ、軽トラじゃなくてサンダーエンペラーって名前なんですよ。これ豆知識です。なんて？サンダーエンペラー。サンダーエンペラー号は運転手としてミッチー氏、レーザー銃座担当としてジュンタンが同乗。突入班が乗る車はナイタンの運転で僕とフラウタンが乗り込む。でスバルキュンにはスーパーガンツクワンとカミナギの指揮を取ってもらうために原付で単独行動。いける？はい。増田までの時間は運搬用のトレーラーがあんまスピード出せないことを考えておよそ1時間を見てる。0800通信所の手前100メートルに到着。そこで突入のための準備をする。作戦開始を0820とするため準備に当てられる時間は20分しかない。それまでにスーパーガンツクワンとカミナギを起動、リフトオフして準備を終わらせてほしい。へっ、20分もありゃ十分や。その先の突入組は3班。まずはスーパーガンツクワンとサンダーエンペラー号の A 班。進行速度が遅い分正面から中央突破で道を開いてほしい。了解。 B 班はカミナギ、機動力を生かしてあちこち動き回ってロボットたちをおびき出して、ほぼ単独での戦闘になると思う。気をつけて。そのために特訓したんだもん。大丈夫。増田の入り口は2カ所あるけどスペースの都合上突入は正門側からになる。増田の敷地内に集結したロボットの数はおよそ300から400。ほとんどが等身大ロボットだけど、一体厄介なのがいる。スピードスタックだ。全高はカミナギより高い。アキタン、スピードスタッグとはまともにやり合わないこと。道を作れさえすればいいんだから。わかった。通信所突入組である C 班は僕とナエタン、それからフラウタンの3人、そしてヤシオキュン。C 班は A 班と B 班が
ロボットの群れを蹴散らして作ってくれた道を通って施設内に突入。そのまま通信施設のある第一観測塔へ向かう。ヤシオキュンはスーパーガンツクワンを乗り捨てて、そこで僕たちと合流して、島内潜入後は2階奥にあるコントロールルームから目的の軍事気象衛星にアクセスする。ナイタン、増田の施設に残った所長さんたちがシステム復旧を頑張ってくれてるはずだけど、どうなってる？まだ復旧はできていないと。それと施設内にもロボットが入り込んできているようです。僕らがたどり着くまでに復旧できてるのを祈るしかないね。0900ぴったりのタイミングで対象の軍事気象衛星にアンタレスを撃ち込む。以上が僕たちの作戦だ。やはり問題は時間ですね。仮に突入に15分かかったとして、残された時間も15分弱。その間に衛星にあるコンピューターに侵入して君島港にアンタレスを撃ち込まなければならない。どうせ目的の軍事衛星にアクセス可能な時間は15、6分くらいしかないよ。ねえ、ナイタン。はい。君島港が潜んでいると思われる衛星は低軌道上を周回していまして、低軌道を周回する衛星はその高度の低さから通信範囲が限られているんです。なのでアクセスできる時間が短くて、普通なら複数の通信所を使って情報のやり取りをするんです。増田の宇宙通信所から普段の衛星にアクセスできるのは0845から0901まで16分間だけです。
10度か。なかなか厳しいが、できんのかい？当たり前ですよね、ダルおじさん。僕を誰だと思ってるの？ダルザスーパーハッカーだぜ。そんくらい朝飯前だお。でみんなにはこいつを渡しとくお。これは EMP 装置。EMP？ 何ですかそれ？電磁パルスを発生させる装置。半導体や電子回路なんかにダメージを与えて使えなくすることができるんよ。これ、ここを押して投げると半径1メートル内に EMP パルスを放射してロボットを数秒間くらいは足止めできるようになる。数秒間ですか？この装置の小ささだと OS を再起動させるぐらいしかできないと思われ、最近の太陽嵐ラッシュのせいでほとんどのロボットには電磁波対策が施されてるからね。まあでもないよりはあった方がいいってことだ。いつの間にこんなものを？夕べの間にね。名前は大層に聞こえるけど実は作るのはそう大変でもないのだぜ。うちはともかく、なんでフラウボーにはあげないの？言ったでしょ、こいつは半導体や電子回路に作用するって。だから PC 持ってる僕とフラウタンは使えない。もしかしてそんな危ねえものを私の部屋で作っていたと？そういうことになりますね。てめえは俺を怒らせた！ほらほら、じゃあみんないつものやるよ。ま、さすがにエンジン組むのは無理だけど。カイ。うん。橋田さん。おうよ。みんな
願いいたします元気一発よいらいよいよだね。よし、それじゃあヤシオキュン、僕たちも準備を。橋田さん、カイ、出発前にちょっといいかしえ？ミサネ。さてと。ところでミサネ、いいの？いいって何が？例のことアキちゃんに言わなくても。あの子は神凪のことで手一杯だから、今は余計な心配をさせたくないわ。それじゃ私は秋を見てくるから、カイも早く準備しなさい。了解。秋、手順は頭に入ってるわ。アキオさん、随分と緊張してるみたいですね。まあ初めて乗るんだから仕方ないっしょ。それじゃ起動シークエンス開始よ。認証完了。I have control。システムオールグリーン。エネルギー値正常。全回路動力伝達異常なし。それじゃあ動かしてみなさい。ロックボルト解除。セーフティーロック解除。神凪リフトオフ。出力が安定。オートバランス正常。9大点ってところね。やはり予定通り正面玄関から突破するしかなさそうですね。
無事に帰ってきてくださいね。スーパーガンツクマンは準備完了。みんなは準備？でね。ちょっと待って。何してるのアキ？もたもたしてる時間はないわよ。だってお姉ちゃんのスーツちょっとブカブカですぐずれてくるんだもん。まったく少しは成長したかと思ったけど、体型はまだまだお子様ね。うちだって気にしてるのに。二人とも兄弟喧嘩は帰ってからやってよ。ナンセンス。そんじゃ世界を救いに行こう。スーパーガンツクマン。神凪。行きます。よろしく頼むよ、スーパーガンツクマン。よし、いい子だ。良好、よく見えるよ。以前と大違いだ。そりゃそうでしょ。動かなかったら終わりだよ。アキちゃんさ、分かってる？確かに前にミサ姉はそいつを自由に操ってたけど、今この時そいつで世界を救う役目を背負ってるのはアキちゃんだよ。ただしくれぐれも無茶はしないこと。最近はあんまりないらしいけど、発作を起こす可能性はあるんだから。やばいと思ったらすぐに戦線を離脱して逃げるのもまた戦術の一つだよ。よし。
よし。アキちゃん、ゴーノーゴー判断は？最終判断は了解。いっけー、ファイルバンカー。始まった。アキちゃん、頼んだよ、カミナギ。ごめん。気をつけて、アキちゃん。
瀬宮先輩。八潮先輩、今です。そのまま前進してください。スーパーガンツクワン、大丈夫そうだな。あと少し。先輩、大徳先輩、気をつけてください。くそー！頑張れカンツクちゃん。頼んだよカンツクちゃん。大徳先輩！
大徳先輩。日高君。大丈夫ですか、大徳先輩。今のは日高君が？はい、声を上げても聞こえなかったようなので、ああする以外になく。ここは無防備なので危ないとは思っていたんです。これからここの守りは僕が固めるので、大徳先輩はエネルギー供給に集中してください。ありがとう。日高君伏せて。あ、ごめんね。大丈夫？いえ、助かりました。ありがとうございます。お互い様だから。大徳先輩の背中は僕が守りますから。スバルさん、ジュナさん。私にできること。おい、ジョーちゃん、危ねえぞ。愛梨ちゃん？どうしたん？私も行きます。でも。ちょ、な。
スバルさんがサンダーエンペラー号に行ってしまったので、俯瞰で状況を見る役が必要ですよね。あ。ナーさん、準備はできていますか？いつでもどうぞ。今です。はい。やれやれだぜ。ありがとうございます。あいつの肌あったかいのに。ナーさん、そこを右です。右？でも観測塔は。茂みの左手にロボットの一群がいます。右から回り込まないと行く手を阻まれちゃいます。わかりました。その先を左に回って奥へ。建物の奥側から回り込みましょう。了解です。その先、左です。はい。このままに突っ切ってください。はい。来た。あとはそろそろ交代のタイミングだけど。本当に変わった。今しかないわ。変わりなさい。ミサ姉がスーパーガンツクワンに。
カイが橋田さんたちと合流した後も操縦する人間が必要でしょ。でもミサ姉、体が。平気よ。カミナギは難しくてもスーパーガンツクワンなら少しの時間ぐらい動かせる。でもミサ姉、スーパーガンツクワンの操縦なんてしたことないのに。カイ、私を誰だと思ってるの？シュータネロボ部の設立者にしてガンツクプロジェクトの最初。その私がこの状況でおとなしくしていられるわけないでしょ。いいから早くその子を渡しなさい。了解。後のことよろしく。任せなさい。ヤシオ先輩、僕が乗っていた原付を使ってください。分かった。久しぶりに暴れましょうか。ちゃんとついてきなさいよ、ミッチー。ああ、学生時代の悪夢がよみがえるぜ、チクショー。ヤシオ先輩、はよ。ごめん、待たせた。お兄ちゃん、よかった。あれ、愛梨ちゃん、なんで？説明は後です。今は早く入りましょう。あ、そうだね。その前に。コナちゃんと橋田さんは離れて。それってお守り。これで少しは足止めできるはず。よしと。さあ行こう。コントロールルームは上です。桜木所長たちもそこにいるはず。ところでさ、俺よく分かってないんだけど、なんでアンタレスを打ち込むのにあのタイミングじゃないとダメなの？
それはあんたですが君島公の進化を逆手に取ったプログラムだからですよ。進化を逆手に？シンギュラリティを突破したら君島公は無敵、何しても無駄。どれだけアンチウイルスを打ち込んでぬっ殺してもその瞬間に複製を作って生き返る。でもシンギュラリティに到達するまさにその瞬間ならまだ無敵じゃない。その瞬間にウイルスを打ち込めばウイルスもやつの一部として以後複製され続けるわけ。それなら生き返るたびに死ぬってことになる。なるほどね。なんとなく分かったような気もするかな。シンギュラリティを突破する瞬間じゃないとダメで、だからヤシオ先輩の力が必要ってことで OK。 オッケー。まあ骨の折れる仕事ではあったけど、橋田氏の窮地の中という AI の専門家のおかげでなんとか完成までこぎつけることはできた。私偉い。コナちゃんは偉いよ。じゃあその努力に報いるためにも先を急がないとね。おう。
あげてよ。こっちみんな。これだけは。これだけは絶対に渡さないんだから。大丈夫ですか？先に進んじゃってごめんなさい。ナエ様。よく守りきってくれましたね。それすごいです。大丈夫ですか？みんな。コナちゃん、怪我は？先に行っちゃってごめん。ほら行こう。しょうがないにゃ。まずっちゃったかな。
しむ。嘘。何それ、そんなの聞いてないよ。どうしてお姉ちゃんが？話はあるよ。今目の前の相手に集中しなさい。どうやらあの足でショックを吸収しているようですね。気をつけて、お姉ちゃん。さすがはお姉ちゃん。お姉ちゃん。カイはよくこんな乗り心地の悪いもの平気な顔で操縦していたわね。大丈夫なの？情けないわ。これ式のことで。
やってみる。瀬宮明穂、行きます。頑張る。アンクルソロリカ今の踏み込みはまあまあ良かったわ、アキ。お姉ちゃん、体痛むの？平気よ。それに今はもう少しこうして戦っていたいのよ、アキと一緒に。お姉ちゃん、ほら、まだもう一頑張りするわよ。カイたちが安心して戦えるようにね。分かった。行こう、お姉ちゃん。いやあ、天王寺君、ロボ部の皆さん、待っていたよ。桜木所長、メノさんもよくご無事で。ヒヤヒヤしたがね。それでシステム復旧はどうです？ついさっき済ませた。ありがとうございます。それじゃあ、あとは任せてください。どうできそう？君島港は地上への通信を一方通行にしているはずだから、まずはこっちからコマンドを送れるようにしなきゃいけないんだ。それって難しいの？まあ、相手は人間じゃなくて AI だからね。ブラウタンの方はどう？私は来る前に完璧に仕上げたはずなんで。さすがは天才プログラマー。デュフ。愛梨ちゃん、
まだなの？もうちょっと。相手はあの人ですし、やっぱりそう簡単には。シュー来たこれ。お、さすが橋田さん。君島こうだけあって結構苦労させられたけど、まあ僕にかかればこのくらい。どうしたの？違う。え、それって君島こうのいる人工衛星はこいつじゃない。あっ、じゃあ澤田さんが見つけたという例の話は。多分ブラフだ。くそー！澤田さんからです。なんぞ。イルオを起動してみろって。あっ、楽しい最後の時を過ごすことができたことと思う。君島ここれ世界中に流れてるみたいです。ああ、そう不安になることはないよ。今後も君たちは人間としての生活を送ることができる。できないのは自らの意志で生きる、ただそれだけだ。人類の社会構造は閉塞の時代を迎えている。これはずいぶん前から言われてきたことだ。その変革が僕の存在によってとある科学者が予測したよりも25年ほど早まったと思ってもらえればいい。補足するならば、人類牧場化計画は単なる実験の一端に過ぎない。新しく何かを作り出すのにはまず何が必要だろう。それはね、古いものを壊すことだよ。知っているものがほとんどだろうが、僕は人類牧場化計画によってこの世界の支配構造を一度破壊しようと考えている。そしてその後に来る世界こそが僕の作り出す世界。
シンギュラリティに到達した僕は人類の英知を超えた存在となり、その僕自身を世界中に拡散する。それによって僕がどう変わるのか、そして世界はどう変わるのか。ただそれを確かめたいんだよ。そのために君たち人類には犠牲になってもらう。いや、犠牲というのは正しくないね。礎になってもらうと言った方がいいかな。人知を超えた存在である僕が作り出す世界の礎だ。どうだい？光栄だろ？君たちは僕を狂っていると思っているかもしれない。けれど僕からすれば狂っているのは君たち人間の方だよ。人という枠に収まり、ただ進化もなく今という時間をのうのうと生きている。それがどれだけ愚かで狂気に満ちた行為か。進化こそが生物に与えられた特権であり、そして義務でもある。そして世界に革新的進化をもたらすものは突然変異しかない。それはこれまでの歴史が証明している。僕ならその突然変異を起こすことができる。人を超えた僕ならね。能力のある者ができることを行わないのは罪だ。そうだろう。つまり僕が今から行うのは世界の進化のための通過儀礼なんだよ。もっともこんなことはわざわざ教えてあげる必要もないのだけど、自分たちがこれからどうなっていくのか知ることなく、ただ家畜として過ごしていくのもかわいそうだと思って。だからこのメッセージは僕から君たちへの手向けだと思ってくれればいい。僕はすでにシンギュラリティのすぐそこまで来ている。君たちに僕を止めることは不可能だ。それでは残り少ない時間を楽しんでくれたまえ。あいつ何様のつもりなんだ。橋田さん、なんとかできませんか？僕だって何とかしたい。でもあいつの居場所が。
ナータン、このタイミングでここと通信可能な新しい衛星はある？待ってください。あるにはありますが、いくつかあって。じゃあその中で通信関係の衛星は？オーシャンローチ社が3ヶ月前に打ち上げた光データ中継衛星があります。衛星間と地上とで巨大なデータをやり取りできるようにするための。その衛星とのチャンネルが開くのがちょうど同じタイミングです。それだ！ブラウタン、準備は OK。 いつでもどうぞ。よし、OK。 分かってる。くそー、どうなってんだい。あいつらうまくやってんのか。おい、この時に何見てんだ。ネットですよ。どうやら始まったようです。始まった？何がだ。橋田さんの呼びかけによって世界中のハッカーがハッキングを始めたんですよ。あと1分30秒。くそ、間に合わねえのか。諦めちゃダメ。きっとなんとかしてくれる。橋田さん、カイ。残り1分です。よし、来たぞ。来たって何が？あらかじめ世界中のハッカーに向けてメッセージを送ってたんよ。この時間になったら君島号によって奪われたスパコンにハッキングをかけてくれって。
そんなこといつの間に。橋田さん。そうそうよっしゃビンゴ見つかったの？まったくこんなところに隠れてたとはいけない子だをたっぷりお仕置きしてやらないとね。ちょっとあと30秒しかないのにそんな悠長な。任せろって僕を誰だと思ってる。僕こそが世界最高のスーパーハッカー橋田至だぜ。あと10秒です。大勢で無駄なあがきをしているみたいだけど残念だね。そろそろ約束の時間だ。では来るべき新たな未来に祝福を。3秒。カイト君、ヨシオ先輩。今だヨシオ君。
やった。ついに僕は世界で初めてのシンギュラリティにふぅ。普段何気なく見上げてる空だけどさ、それをこうして眺めていられるのってすごいことなんだよね。やった！やりましたね！なあ。それにしても一時はどうなることかと思ったよ。まさか君島港の居場所が違うなんてさ。それに関してはすまないと思っている。無事見つけられたんだからいいじゃないの。ハッカーたちのハッキングには驚きました。あんなに大勢が手伝ってくれるなんてね。それも橋田さんの人徳というところでしょうか。あの人、君島こうは生きているんですよね。
ころでさ、制御不能になってたロボットたちだけど。ご心配なく、ほとんどのロボットは元の状態に戻ったようです。よかった。中には壊れちゃった子もいるらしいけど、そこまで大きなダメージを受けた子はいないってね、おじいちゃん。おーい、だから秋もおめえも修理手伝え。きっと直してあげるからね。とにかくこれでもう誰も君島公に苦しめられることはなくなったんだ。あいつはもう過去の存在で。俺たちは未来に生きるんだ。ちょっとかっこつけすぎだと思う。キザですね。お兄ちゃんっぽくないです。俺にだってたまには決めさせてよ。うちはかっこいいって思ったけどな。リア充は以下略。しゃほらほら、お姉ちゃんたちも早くみんなで帰ろう。島のみんなも待ってるよ。はいはい、まったく少しは怪我人をいたわりなさい。怪我人？あんなに危機として戦ってたくせに。ミッチー、何か言った？いえ、何も言ってません。これっぽっちも。ミッチー弱。
橋田さんも帰りましょう。橋田さん？うん、決めた。え？みんな、今度さ、みんなに会わせたい連中がいるんだ。会わせたい人？って誰？話せば長くなるんだけど、10年くらい前、秋葉原の雑居ビルの一室で自分一人の無力さゆえに何の価値さえ持ち合わせず、そんな虚しさに支配されてた。いつだってそう明日が不安で、些細なきっかけ出会ったあの頃、さりげなく友なんて言うからさ、心奥深く大切な何かに気づいたんだ。誰かのため、そのためならこんな僕でもいつだってヒーロー。二つのストーリー結び合うこの奇跡、世界中が祈るような気持ちで見守ったカウントダウンでしたが、ゼロになった後も大きな混乱はなく、騒動が大きかったドイツやフランスでは交通機関をはじめとしたインフラの復旧作業が進んでおり、人々の安堵の声が。今回洗脳を受けたとされ行方不明となっていたスイスのベルゲン大統領ですが、公のもとに姿を現し
まるで夢の中にでもいたようだったが、ようやく自らを取り戻したとのコメントを。ようやく機能を取り戻した各国政府は今回の事態を受け、早急に対策委員会を立ち上げ、原因の究明に当たるとともに被害に遭った人々のケアを。なお、今回の騒動について一部では何者かが解決に導いたのではないかと噂されていますが、経緯についての詳細は未だ不明のまま。ダンスミスミ悩んだりやんだついより踊り明かすの快適手を取ってステップ踏んで笑い合えば優勝ダンスミスミちょっとくらい禁断の愛乗り越えてみようかけたね退屈なはずの時間もハッピーにみんなも一緒に自分でも驚きたくなってきた。フランさんカモン。嫌いが好きに裏返って油断したら好きだらけだ。熱し出したらもう止められない新色も忘れちゃうとっても楽しい時間はまるで倍速すぐ進むの手帳見たら忘れてた予定あさし失敗や悲しいことは忘れ踊るの快適ドキドキを感じるたびに育っていく愛情ラスピースに
弱気な自分攻めモード面白きこともなきよハピに変えてこうなこちゃんもみんなも一緒にもう一回疲れた。意外とカロリー消費するねこれ。闇の中でわずかに揺らめく光孤独で寂しげな勇気壁に書いた落書き時空を超えて握りしめたその手にエメラルドの鳥が風の歌にノイズが混ざって不協和音響くよ特別でもヒーローでもない君が星の運命になる陸線の時は飛び越え迫るアヌビス小さく膝を抱え震えるまばゆい光に包まれ一つになれば僕らは伝説の勇者頑張れる真っ白の太陽鈍色の空すべてが夢であってほしいあの日君が歌った見知らぬメロディー不思議な強さになるエメラルドの鳥が不気味なほど沈黙のままで侵略する支配者体の奥鼓動が叫ぶよ君が星の運命になる古の扉が開き迫るアヌビス誰かの祈る声が聞かれるまばゆい光に包まれ一つになれば僕らは伝説の勇者頑張れる閉ざされた真実の歌銀河のメロディーいつか未来の空へ伝えたい幾千の時は飛び越